すまない、ずいぶん遅くなってしまった。きっと待っていてくれると信じていた。青装束に金甲冑、知らぬいの舞台か。北のメロメ、おいしいところをもっと言ってくれる。ヤマト殿かしら。私は知らぬいのリンリ。歌方のヤマトだ。よく来てくれた。レキが兵を出せとうるさいので。あなたが隊長、話はレキから聞いている。我ら知らぬいの百鬼、これより貴様に加勢する。いかがされましたか。準備はいいかしら。私とレキ、あなたとフォローで組むわ。目標は敵中央。真正面からぶち当たって敵の喉元を切り裂くわよ。左翼は百鬼隊、右翼は知らぬい。ここにある全戦力を投じた総力戦よ。噂に名高い歌方の隊長の力、どれほどのものか見せてもらうわ。我ら鬼を撃つ鬼となりて、人の世を守らん。
さ、行くわよ。我ら鬼を撃つ鬼となりて、人の世を守らん。行こう、先輩。今こそあなたのお役に立つ。人は等しく滅びる。
ければ吠えろ、生きんと望むならたける。今この瞬間に己の全てをかけろ。これが北のメロウリスか。なるほど、あだ名にふさわしい風格で体に響き渡る。どこまでも力強い岡島の声。私は知らぬいの里の歴、歌方を救うために全てをかける。
効果です。Thank you.
中央は片付いたわね。左翼と右翼の戦況はどうなったかしら。問題ありません。皆さんなら勝利しているはずです。そうだな、きっと勝っていると信じる。力を貸してやろう。どうだリンネ、勝ってきたか。あらヤマト殿、どうやら先を越されたみたいね。決まってるでしょ、蹴散らしてきたわ。こちらも片付いたぞ。遅いわよ、百鬼隊の坊や。抜かせん。確か俺の方が年上だ。ってことは、どうやら勝ったな。勝ち時を上げろ、この戦我々の勝利だ。やったやった、本当によくやったぞ。みんな、あの状況からひっくり返せるとはな。なんだよ、ちょっと感動しちまうぜ。こんなに嬉しいのは生まれて初めてだ。集うはずのないものが集って勝った。これが嬉しくなくてどうする。本当に見事な大勝利でございます。自分はこの里の物の筆。よかった、よかった。本当にまたこうして笑うことができて。笑顔とはいいものですね。ふん、全く想像しい奴らだ。だがまだ安心はできない。全ての敵を駆逐するまでは。そうね、残敵の掃討にかかりましょう、ヤマト殿。ああ、そうだな。だが、今しばらく勝利の余韻に浸らせてやるとしよう。それで今後の舞台の配置だけど。リンネ、何かしら。感謝する。歌方が落ちれば次は知らぬ。私は私で自分の里を守った。それだけのことよ、ヤマト殿。むしろこの場合、私を説得したレキが君一等じゃないかしら。てあら、あの子いないわね。どこに行ったのかしら。
あなた探してきてくれるかしら。ああ見えてあの子泣き虫だから。申し訳ない。少し感慨に浸っていた。皆の笑顔を見ていたら涙が溢れてきて、私は間に合ってよかった。申し訳ない。泣いたりしてずっと不安だった。もし間に合わなかったらどうしようと。また大切な人たちを失ってしまうと。よく待っていてくれた先輩。私は少しはお役に立てただろうか。なら嬉しい。私はこの世界に来て初めて何かをやれた気がする。自分の足で歩けた気がする。自分を無意味だと思い込んでいたのは間違いだったと教えてもらった気がする。この世界に自分の居場所があるのか、それはまだよくわからない。けれど、それを探してみようと思う。自分の足で歩いて。私は好きだ。この世界が。不知火の里が。歌方の里が。そして、先輩が。そんなことを言われると照れる。自分の生きる道は自分で見つける。そうですね、父上、母上、先輩、ありがとう。滅びゆく歴史、お前と見届ける。こちらから聞いたことがある。心から信頼を寄せる相手とは魂を分かち合うことができると。何やら気恥ずかしいが、心通じたのなら嬉しい。どうか私の半身をよろしくお願いする。
れを退けるとは大したものだ。やはり恩師を倒さねば道は開けんか。今世のムスヒの君よ。